ラウド、どこ行くの？比べれば多分な。訓練場、宿舎、現場、それが俺の世界だ。なんかカッコつけてる？
戦よし、準備よし、降下、集合。行くぞ。タークスだ。働き者だね。よほど大事なようらしい。私？クラウド？どっちにしても見つかると面倒だ。じゃあ裏道行こうか。あ、モンスターいるけど。神羅よりはマシだ。
この香り。見つかっちゃうよ。レベル50を完食したらチョコボ飴をあげちゃうよ。シンラ指定のゴミ捨て場なの。スラムの人たちも奥の方を行かないよ。身を隠すには都合がいい。誰も通らない場所だ。沈め、消えろ、どけ。せめて手のモンスターは弱いものから襲う。ふーん、じゃあクラウド気をつけて。ここまで。消えろ、撃てろ。じゃあ、そう思うんだ。強敵から襲ったでしょ。
れ、スラムの中心。まだかなりあるな。回り道したからね。疲れた？まさか。私お腹空いてきちゃった。クラウドは？のんきだな。うち着いたらごちそうするね。そんな暇はない。お母さんの料理美味しいよ。よし、そうと決まれば早く帰ってご飯ご飯。
動いた。眠っていればいいものを。飛んでけ。狙う。ダリュン。えっ、行け。切り崩す。沈め。やっ。確実に。抜けたね。礼はいい。報酬がもらえればな。ん？課題中ですけど。ん？ん？ああ。
できたらもう安心。ダークスを忘れるな。ああ、どこから来るかわからない。気は抜くな。そっち駅だよ。何か気になるかな。やっぱりスラムは慣れないな。この先が5番街スラム。ドキドキ。なんだろう。おい、エオリス。私は今5番マ航路の内部に来ております。ご覧になれますでしょうか。まだ煙が上がっております。あれは崩落した鉄骨でしょうか。すでに火災は消し止められているようです。あの兵器開発部門統括のスカーレットさんですよね。お話伺ってもよろしいでしょうか。邪魔。5番マ航路にて発生しました爆発について現時点で判明していることをお教えいただけないでしょうか。現在5番マ航路は運転を停止し、すでに火災も消し止められております。以降被害が拡大する心配はございませんので、市街地の皆様はご安心ください。原因につきましては鋭意調査中ではありますが、1番マ航路で使用された爆弾と同じものと考えて間違いないでしょう。こちらは一番マコロ内で撮影された映像です。犯行グループはアバランチを名乗っており、現在もミッドガルに潜伏していると思われます。しかしこれだけ短期間に連続して犯行が行われているわけですが、シンラカンパニーは大丈夫なのでしょうか。どういう意味かしら。あ、いえ、そのご心配なく。こんなことで神羅は揺らぎませんので。さっさとカメラを止めろ。クラウド、行こう。もしまた戦争になったら。なんてしたんだよ。アバランチの奴らありえねえ。マコロは生活できねえよ。新軍旅行どこが。ちょうどよかった、手伝ってくんねえか。忙しそうだね。電車が止まっちまったからな。な、頼むよ。ごめんね、今は。他の町じゃ再現できないわよ。神羅本社ビルの見学。お店たまに手伝ってるんだ。そのままビルに行けば。エアリス。あ、またそんなとこ登ってる。マコールが見えるかと思って。その人誰。この人は何でも屋のクラウド。今は私のボディーガードなんだ。この子は麦。じゃあまたね。似た者同士かも。あ、エアリス。みんなここで何してるの。マコールを見てきた帰り。そういえば先生がエアリスを探してたよ。え、なんだろう。リーフハウスに寄ってほしいって。じゃあ一緒に行こっか。リーフハウスってね、身寄りのない子たちを引き取って育ててるとこなの。エアリスはどこ行ってたの。また教会。今度一緒に連れてってよ。よう、エアリス、今日も人気者だな。うん、元気分けてもらってる。まあ元気が一番だ。それはそうと、この前は薬草を届けてくれてありがとな。うん、いつでも言って。一体どうやってあんなに見つけたんだ。実はコツあるの。彼はボディーガード、家まで送ってもらうの。危ないやつじゃないだろうな。どうだろう。スラムのお医者さん、時々薬草届けてるの。ここがリーフハウス。本を読むんだ。エアリスにも届けるからな。
おかえり。ただいま。エアリスを連れてきたよ。ごめんね、寄ってもらって。ううん、帰り道だから。あのね、お花をお願いしたいんだけど。任せて。どれぐらい？多めにお願い。ほら、なんだか暗いニュースが続いてるから、みんなで飾って明るくしようと思って。素敵、楽しみだね。さあ、手を洗っておいで。兄ちゃん、野菜欲しいのか？大きくなれ。ビックス兄ちゃんがくれた本、全部読むんだ。クラウドはお花好き？考えたことがない。ふーん、花屋にそれ言うかな。嘘はつけない。この前あげたお花はどうしたの？あれは誰かにあげた？そうだな。え、誰に誰に？覚えてない。なんだ？本当かな。うん、まいいけど。この道を抜けたら私の家、着いたらお母さん紹介するね。あれが私の家。すごいな。どうぞ。ただいま。おかえり。少し前にルードが来たけど、一体。私のお母さん、エルミナ。こちらクラウド、ボディーガードなの。あ、世話になったね。仕事だ。これで完了だな。うん、ありがとう。クラウド、7番街行くんだよね。ああ。じゃあ送ってく。ここまで送った意味がない。またタークスが来たらどうする？面倒だけど慣れてるから。それよりクラウドが心配。あっちこっち迷いそう。迷ってもカッコつけちゃって助けてって言えない。俺の何がわかる？お母さん、私7番街までクラウドを送っていくから。そうかい。でも明日にしたらどうだい？今から行って帰ってじゃ遅くなる。今日はもうゆっくりして朝早くに出な。そしたら昼には着くだろう。だね。クラウド、いいよね？待て。そうだ、リーフハウスからお花の注文あったの。夕食までまだ時間あるよね。クラウドと行ってくる。約束が違う。そんなこと言う？報酬すっごく高いのに。お母さん聞く？待て。カゴを取ってくるからちょっと待っててね。まったく慌ただしい子だろう。Thank you.
なんだかな。いいと思う？どれでもいい。そんなこと言わずに、さあ選んで。まさかの猫じゃらし。さすがクラウド。みんなびっくりすると思う。ちょっと必要かな。次どれにする？私があげたやつだ。そうだったか。もしかして気に入った？多めにって言ってたし、もう少し持っていこっか。いいね。花言葉純真なの。かなり貴重だね。これでよし。リーフハウス行こっか。急がなくていいから優しく運んでね。俺には向かない仕事だ。そんなことないよ。人気出ると思うな。お花どんな風に飾るのかな。さあな。後で見に行こっか。ここで待つ。うん。
わかった。でも退屈でしょ。街見てきたら。